8月相当上見えるねこれね。8月7日水曜日、時刻は夜9時を回りました。こんばんは、ともよです。出席を取ります出席をともよですってよし東さん、違う、東さんじゃないしぐれですって書いてくれてんじゃん。しぐれです書いてくれてんのよ、東さんって。じゃあいつもさ、しぐれ東力士でも見られてるからさ、もうその文字を、あの漢字を見たら東さんって言っちゃうんだよね。だからさ、はい、しぐれさんお久しぶりですね。はい、ティーポンファさん、ラビデビさん、コペイさん、オブティアンさん、みさきさん、UFO くん、N カニオさん、けやきさん、ギリオニさん、トモスさん、のりのりさん、ヤマトさん、漢字のヤマトさん、カズ61さん、メリリアンさん、みのりさん、月金さん、佐々木由美さん、あっこさん、うささん、月金さん、東郷さん、鈴木さん、よっぴさん、翔太郎さん、紫つつじさん、ケントさん、田中英二さん、よっぴさん、山形から来た佐藤ですさん、安弘池口さん、佐藤裕二さん、裕二さん、システムチェックお願いします。涼介一さん、マッチ棒さん、熊さん、青丸さん、ピリカさん、スンプさん、キシリトールさん、ノラクロさん、つよぽんさん、ルカさん、誠さん、パリさん、 TY さん、小葉弘さん、野村陽さん、まさひこさん、ゆきさん、飛んでしまったね。小暮さん、ゲットダウンさん、ジャックニーニーさん、ほいみさん、松原さん、しげおやじさん、達也さん、七瀬さん、チャトラさん、きみさん、角谷さん、白すぎる問題お願いします。長谷部さん、ブローニー坂本さん、広助さん、タルさん、テトラさん、ひろふみさん、2224さん、岡山ドクター621さん、よしさん、アイシャンさん、はじめましてですかね。7500さん、モッシーさん、石井さん、石原さん、島尾さん、まさるさん、なりきさん、ソニーボーイさん、チャットモンキーさん、みなけんさん、こうチャンネルさん、ドカーンさん、眠り猫さん、はたさん、武蔵野親父さん、シルーブルーさん、カメラ親父さん、三品店長、明太子さん、観光茶さん、なんて読むんだ、ドラゴンファームさん、三山さん、ドットさん、レッドさんの百太郎さん、光一さん、マスクマンさん、チェッキーパパさん、はい、今見てくれている皆さん、こんばんは、ともやです。はい、ということで111回記念というわけではないですがいいですか。ダングファームさんじゃないのさっき。ダングファームさんが、ドゥルドゥルってなってるから分かんなかった。 R は入ってないよだってそうね全然ドラゴン要素ないよ。なんかドゥルドゥルがあるから王に見えたんですね。ドングさんじゃあれかなと思ってドラゴンさんって言っときました。王に見えたところで R ではない。はい、分かった。何さんでしたっけ。はい、どうも皆さん、こんばんは。中の人です。月曜日です。よろしくお願いします。
いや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 、はいすごい手の動きだけどさ、はい、そのアームのとこからチラ見えしてるそのピンクのものは何なの？これね頭にシューってするの、こうやってねってやると、待って微妙に、じゃあもう一回 BGM 消すから。はいはい。なんえ？口で説明してくれればいいじゃん別に。いやいや俺も今 BGM 消しちゃったけどさ。いや2年間やってて私が口で説明するのが下手っていうのを十分皆さん知ってると思うので実際にね体感した方が伝わるかなと思いまして。なんなのそれ？これひんやりするんですよ。ひんやりして、汗ばんでる髪の毛がサラサラになるんですね。ラビデビさんレンズキャップ注文しました。110回おめでとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあ頭もすっきりしたところで宣伝していいですか？パフパフはい。昨日も宣伝してたじゃん。いや私のツイッターね、フォローしてない人はいないと思いますが。してない。ということで育毛剤かって言ってますよクマさんが。生えてるよ。わしゃハゲてるじゃない、生えてるよ。なんなのそれドンパッチみたいなこと？要するにドンパッチってドンパッチ綿のさ口の中入れると。ドンパッチお菓子ね、ドンパッチみたいな感覚です。みたいな感覚なの？みたいな感覚。あれすごいね、もう弾けるじゃん口の中でも。ブルブルブルって。それと同じ感じってこと？それと同じ感じ。いやなんかベタベタしてそうじゃん。なんかドンパチですって言ったらそんなガムあったって。そう綿ガムみたいなやつね。ヨッピさんね。はい、ヨッピさん。パリさんは匂い消しか。匂い消しでもありますね。匂い消しです。ブローニー坂本さんは育毛剤っていう。怒ってないよな。年齢的にそういう風に感じるんでしょうね。ブロさんがね。メリリアンさんレンズキャップサイン台としてありがとうございます。はい、皆さん概要欄にある佐藤カメラのネットショップサイトを開いていただいて、今日から新しい商品が加わりました。パフパフ。はい、ともよレンズキャップ、これいいですか？トレテツさんチャンネル登録ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。見てるかな？今見てるかな？はい。注文したよってともさんもありがとうございます。じゃあもう見せちゃっていいですか？いいですよ。はい、今日ご紹介する商品はこちらでございます。出来上がってきたんだ。そう。ちょっと待って、今一瞬気づいた。黒巻きかかってない。黒巻きになってる。ちょっと待って、一瞬このツイート書いてる。黒巻きになってる。黒巻きになっちゃった。なってるね。111回。私の大体が青なので、すみませんが黒巻きだとびっくりしちゃった。すみません、黒巻き直します。黒巻き直します。はいはい。大丈夫です。はい。ででん。ともよレンズキャップを作る。うわ、すごい本当に注文いっぱい入ってる。昨日動画上がってたやつが袋入ってるから反射しようかな。これだったんですけど、ちょっと全然声乗ってないんですけど、マイク。そうこれだったんですけど、マイクとグッて動かしてもらっていいですか？大丈夫？なんか何？大丈夫、こうで伝わるでしょ。これだったんですけど、昨日動画で見せたやつですね。そうです。はい。ですけどこれ落書きするところもうちょっと欲しいかなと思って落書きしてほしいよね、みんな。落書きするところを撮るためにリデザインしたの？そう。そうなんだ。俺が聞いてた話と違うな。なんだって？ダセーって言ったの。いや、そこで黙っちゃったら本当みたいになるからやめて。何がダセー？なんか私の顔がダセーって言われてるよね。もっとこっちの方が可愛いっていうことでしょ。でもそう、こっちの方が可愛い。より可愛くするために。そうだしね、これだと、はい、知ってる人は友よだってなるんですけど、いやこいつ誰やねんって話じゃん。
待ってともさんサイン代よろしくねだいをみなけんさんレンズキャップ2個買いました。ハンドメイドだから時間かかるかな、サイン頑張ってくださいねってありがとうございます。ありがとうございます。で一応ともよって名前をね入れてもらいました。よいしょ、ちょっと光っちゃうかな。ゾンビ対ともよっていう感じでねはいでサイズがともよっていう、もしかしたら買ってくれる人はともよって分かられたくないかもしれないよ。じゃあ20銭で消しといてそしたら消してじゃあ多分今のじゃ見えないでしょ、ともよって入ってるの。ちょっと待って、露出下げる。ちょっと黄色に白だから見えないんだよね。名前がねよいしょ。でも露出下げると私のあらが見えますか。こんな感じですね。はい。いや顔がしんどい。こうすればいいってこういうことです。こういう感じになっております。でこの白いところに多分ここにねちょっといろいろ落書きなので自分の名前とかなんかハンドルネーム書いてもらいたいとか、なんかこれ書いてほしいっていう人は備考欄、注文する備考欄に何とかって書いてとか書いてもらえると書きやすいです。落書きする内容をね書いてもらえればと思います。じゃあちょっと露出上げてもらっていいですか。顔がひどいので顔が耐えきれない。はい、OK。はい、見えたよって。はい、ありがとうございます。よしよし。レンズキャップも可愛いって田中みなさん安定の可愛いありがとうねありがとうございます。ありがとうございます。はい。よしっていう感じで、こういう感じなんですけど、はい、サイズの方が選べます。あれですかね、私注文画面をまだ確認してなかったんですけど、はい、注文画面で選べますよ。で私も開くオンラインのあれかな、ともよで検索すればいいかな。あっこさん、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。ともよちゃんレンズキャップ注文しました。サインよろしくねって。ありがとうございます。スパチャまでして言ってくれましたよ。本当ごめんなさい。本当にごめんなさい。ちょっと遡るじゃん。ちょっと自分の目視した。本当はよろしくねってありがとうございます。書かせていただきます。三山さん、はい、今後中の人バージョン、オート先生バージョンとか出るのだろうか。ですね、はい、それもこれも今回にかかってますって言ったら変ですけどはい、初めてなんですよ。動画でもちょっと言ってましたけど、ついになんですよ。はい、かたくなに僕が拒否ってきたんですね。例えばともよが使ってるクリーニングセットを皆さんにも使ってもらいたいからっていうのは発売してました。あとともよが一緒にデザインした桜スリングも発売してました。だけどそのキャラクターグッズはね、かたくなに僕否定してきたんですよキャラクターグッズってだけど結構皆さんがキャラクターグッズ出してほしいみたいな声が結構あるんで、 T シャツとかタオルとかハンカチとかハンカチあったとかあるので、タオルとかね。そうだからちょっと今回そういう機会もあったので、初めて踏み切ってみたっていうところですかね。だから今回のがともよのキャラクターグッズが売れなかったらオート先生も中の人も売れるわけないので今回の売れ行き次第でそれは後々考えます。中の人バージョンは多分どっちにしてもないとは思いますけどオート先生バージョンはもしかしたら今回の売れ行き次第では、あとともよグッズもこれ以降のともよグッズが出るのか出ないのかっていうのも、今回の売れ行き次第ですかね。カメラ用品ですからね、今回はね。そうだからそういうのも含めてT シャツとかタオルとかじゃなくて、はい、まずはカメラグッズからっていうことで、はいはい、ちょうどご縁もありましたので、はい、レンズキャップという
ところから準備させてもらったって感じですね。はい。みなけんさんがむしろ缶バッジ欲しい。そうなんですよ。缶バッジも結構皆さんに言われるんですけど、作ってって言われるんですけど、カメラ用品ではないカので、ね、メラ用品ではないので、用品ではないので、はい、ってことですね。そうなんですよ。はい。で開きました。はいはい。よいしょよいしょ、ちょっと待って、画面が汚かった。よいしょ。よいしょ。おー、ちょっと。あ、そうです。すごい。ああ、なにちょっと戻っちゃった。美咲さんが中の人 T シャツなら買うぞって中の人と書いてあるの？まあ多分僕が酒飲んでるところでしょうね。一生弁抱えてるような絵を絵になるんでしょうね。はい、こういう感じでね、はい、なってて、サイズの選択ができて 37mm から86mm まであります。でサインのありなし希望でね、これなしって書かれたらショックだな。ルカオッポさん、はい、あ、ルカオッポさん、おいらも注文発注したよ中の人バージョンも欲しい。ありがとうございます。その中の人バージョンが欲しいがために友よのを買ってくれたのかもしれないよね。中の人バージョンもしあれですよ、作るとしたら、はい、音声とかが出ないとダメですよ。中の人声しか出てないんだからだって。そうよね、そうよね、音声。キャップ閉めようと思ってその横のここ、ね、カチッて押すと中の人がなんか突っ込むっていう。何かを言うってことね。キャップつけっぱなしかよとか言うっていう。なんか言うって。じゃあですね、はい、で特典ですね。うん、で今回のこのオリジナルレンズキャップはチャンネル登録者数2万人突破記念ということで、はい、発売させてもらいます。はい、で初回特典があります。はい、レンズキャップを3つ以上お買い上げの方にオリジナルステッカーを先着50名様にプレゼントです。3つ以上ですね。これあれですね、サイズバラバラでいいんですよね、もちろんね。サイズはバラバラで大丈夫ですよ。はい、バラバラで大丈夫です。はい、はい、でレンズキャップを10個以上お買い上げ、もしくはレンズと一緒にレンズキャップを買ってくれた方には、友よが YouTube 撮影の時に取りだめた画像で作った友よオリジナル手作りカレンダーを先着20名様にプレゼント。どちらもなくなり次第終了となります。はい、ということで、なのでついてきます。これはあれですね、非売品なので、これ単体では売ってないものなので、はい、もうこれの特典です。そう、はい、だから今までね、はい、ステッカーも欲しいとかいろいろやっぱ言われてたんですよ、売ってよって、だけどカタカナに売らなかったんです、はい、グッズ系は。グッズ、はい、グッズはねそうです。だからまああくまでもノベルティとして、はいはい、今まで使ってたんですけども、これ初ですよ、友野さん。友野さん初ですな。初ですよ。でグッズにノベルティをつけちゃうっていうグッズになんかもうもうご飯にチャーハンつけちゃったみたいな、なんかどっちもみたいな感じです。カメラガイさんがカレンダーってもうすでに8月だよって言ってますよ。うん、来年の2020年のね。2020年でございます。はい。2020年。はい、まあ表面はあれ出してるから別に見せても。あ、そうか。サイトに出しちゃってるんで。1月の写真だけの。いやそんなチラ見せじゃなくてもだから見えてるっつってる。でもさ、これすごいカレンダーの部分が全然飛んでる。白飛びして本当にカレンダーかよって感じで、ここにちゃんと何月何日って書いてあるからね。はい。そんな感じです。1月だけ見せます。はい。なので多分 YouTube 見てくれてる人はあの時の画像だっていう風に多分思ってくれるやつだと思います。はい。ぜひぜひ。はい。ぜひ、っていう感じで、そうね。さあ今後の商品化にもこれがかかっているわけですね。はい、皆様。坂島ドッカーンさんが49ミリ欲しかったですって書いてる。49ミリってないんだっけ？あれちょっと待って、ツイッターでねスクショして投稿して、若旦那さんがねツイートしてくれてたから、ちょっと待って。49ミリあるのに選べないとか？
若旦那さんがツイートしてくれたよ49ミリ大丈夫だよってある横山さん言ってくあれれたの。ユージいる？何カートにないもしかして。カートにないっていう感じで多分。あ、ユージさんユージいる？いなかったら僕直すんでちょっと黙る感じになっちゃいますけど大丈夫ですか？じゃあちょっと直してもらっていいですか、49ミリのカート今急いで作ります、はい、ごめんなさい、大丈夫です。ごめんなさい。ごめんなさい教えてもらってよかった。はい、よかった。相変わらずのバグ修正にやってもらうっていうねあっこさんがなかったよってありがとうございます。今直します。直します。直しますって言ったけど直し方がよくわかんないワンウェイサーフタツさんが1個いくらですか？はい、税込み3000円です。どのサイズも3000円です。概要欄にリンクがついてるんでぜひ概要欄から見てもらって、はい、いくらですかってなると値段書いてなかったかなとか始めちゃう37から86ミリ全部3000円です。サイズ関係なしですね。はい、3です。多分これで大丈夫だと思います。あれですかね、レンズキャップとレンズを一緒に買った場合は備考欄にレンズキャップと一緒に買ってるよとかなんかこう入れてもらえるとOK です。できました。あ、ダメだ、49ミリの49が全角になっちゃった。ユージさんがはーいって言ってるけど何のはーいなんだろうね。いるようなはーいかな。ああ、大丈夫です。もう中の人が直してます。大丈夫、直してくれました。ワンウェイサーフタツさん買いますありがとうございます。あれ、ユージが作ってくれたのか、もしかしてこれ。僕直しますよって言ってくれた。本当。じゃあごめん、なんか直しといてユージさんよろしくよろしく家からやってもらってもすいません。もう52型あるの。52型あります。ここに出てます。はい。くまパンさんがこんばんはですよ。こんばんはです。レンズキャップ発売スタートしましたじゃあちょっと私このリンクをちょっとツイートしていいですか。この配信中にしちゃいますが、よいしょ。何の配信？ツイートここからしろって以上ね。それはまあツイート終わってからでいいか。 YouTube 終わってからツイートしようかなすごいありがたい。すげえいっぱい買ってくれてる。よいしょよし、いっぱい来てますか？嬉しい。ありがたいです。ありがとうございます。でもなかなか3個以上買ってくれる方はなかなかいないみたいな。じゃあこのステッカーたちはちゃんともう個別に袋詰めしてるのにショーレックスに入れてやってるのに私のこの袋詰めはちょっと無駄な作業だったから、ちゃんとマスキングテープで留めてたんだけどなあれでカレンダーも袋詰めしたんだけどなあれで。なりなりさん来ました。ちょっと待って、その前にカメラ親父さんが質問。落書きは商品の上から書くの？上から書く予定です。備考欄にここに書いてっていう風に指定してもらえればその通り書きます。はいはいです。なりなりさんがレンズキャップ注文しました。落書き楽しみにしてますってありがとうございます。ありがとうございます。くまぱんさんコメントはお初です。レンズキャップ注文しました。ありがとうございます。ありがとうございます。ふうたくんだね、アイコンがふうたくんじゃないかもしれない。ふうたくんじゃないかもしれないね。ゆきさんが本店受け取りはできますか？大丈夫です。本店受け取りでも大丈夫です。もし多分できないかな。できないじゃあメッセージ欄に書いといてください。そうね、本店で受け取りたいですって。そうここの選ぶのはできないから備考欄にってことですね。はい、もしゆきさん本店受け取りの場合はお借りしている本を一緒にお渡ししたいです個人的なメッセージをするなこれ。ごめんなさい。じゃあ来週あたり何々で送っときますって言ったんだけどまだ送ってないからさ、ちょっとなんかねちょっと思って白柳さんが熱中症対策用にってありがとうございます。ゾンビ走っちゃったかな。コッペレーシングフォトさん、チャットが切り替わってるのでもう一度、例えば 52mm と 72mm を1個ずつ購入は可能でしょうか？可能です。
大丈夫ですよ。はい、可能なんですけど、一気に入れることができないので、一回例えば52ミリをカートに入れてもらって、で買い物を続けるみたいな感じで戻ってもらって、で次は72ミリをカートに入れるっていう感じで、ちょっとお手数なんですけど。あ、なるほどなるほど、はい、こうやってこうってことですね。そうですね。はい、はい、OK ですよ。でやってもらえると。あ、ラビデビさんが追加注文で見つかってもいいですか？大丈夫です。そういうことだよね。分かるようにしておきます。分かるように、はい、分かるようにします。はい、はい、っていう感じですね。佐山さん、定番のラーメンマン落書き。ラーメンマンは肉だっけ？それは肉じゃないですよ。肉は筋肉マン。筋肉マン。ラーメンマンってなんだっけ？アメマーだっけ？あれなんだっけ？ラーメンマンってラーメンマンってなんだっけ？ラーメンマン。ちょっと待って、その意味アメマーって何？なんだっけ？アメマーってなんだっけ？何それ？アメマーってなんかあってね、アメマーみたいな。それはグアシかアメマーってなんだっけ？なんだっけ？もうちょっと誰か助けて。アメマーがなんだか。ケンティさん、今発注しました。ありがとうございます。ありがとうございます。ゆりさんが直しましたよって言ってです。49ミリの方直りましたんで、ぜひ確認お願いします。はい、クレさん初見です。クレさん、こんばんはです。クレ〇〇さんですね。クレ〇〇クレ〇〇さんですね。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。ともよ丸と一緒ですね。はい。あ、待って2224さん、サイズ間違えて注文してしまった。なんとかなとどうしたらいいですか、そういう時は。どうしようかな。じゃあ中の人にメッセージください。DM でも何でもいいんで、何サイズから何サイズに変更って。はい。アメマは寛平さんでした。失礼しました。寛平さんでした。失礼しました。みんな早いね。みんな早いな。全然ラーメンマン関係ないし、アニメでもないっていうことですよ。全然違かった。すいませんね。何でもなかったわ。何でもなかった。ごめんなさい。もしくは友よは寛平さんのことをラーメンマンだと思ってそうとは思ってないけどさ、2次元な人だと思ってるんですよ。あの人3次元な人なのに、生きてる人なのに。生きてる。はい。しのぶ7、ごめんなさい、しのぶ4730さん、はい、こんばんはっていらっしゃいました。こんばんはです。こんばんは。はじめましてです。はい、どうも。どうもです。すごいなんかメールがここら辺で見えるのがこうなってるのが注文入ってんだろうな。ありがとうございます。ありがとうございます。いつも友のツアーの時とかも、はい、これ僕のパソコンから BGM 流してるんで、はい、注文が入ってくるとコーンって音がするんですよ。なるほど。だけど今回はあまりに注文入るのが早すぎて、コーンっていうメッセージで 2,3 件ぐらいコーンってこと？そう、注文が入りました。何々さん何々さん何々さんみたいな感じで切り替わっていくっていう。すごい。ちょっと見てるかな、社長と副社長。コンコン言ってるよ。じゃあ皆さんにもコンコンが聞こえちゃってるってことですか？コーンっていうのは多分よく耳を澄ませば多分聞こえると思う。じゃあ今のコーンは俺のコーンだぞってこと。そうなんね。友よが静かにしてる時にコーンって音が鳴ればちゃんとコーンって多分聞こえるぐらいのレベルですね。なるほど。じゃあかすかにですね。かすかに、本当にかすかに。本当にかすかにね。カメラ親父さんがレジンの上から油性ペンってにじまなかったっけ？にじむのかな？いや、わかんない。じゃあそれはハンドメイク作家の。ハンドメイク作家。ハンドメイドね。それも間違ってるからね。ごめんなさい。ハンドメイド作家の横山さんにちょっと確認してください。落書きはどうする？ハンドメイドなのにハンドメイカーになる意味がわかんない。ハンドメイすいません。中学生からやり直したい。本当に最近ダメだ。本当になんかやり直したい。本当にやり直したい。本当に、ね、ハンドメーカーってすごいよね。なかなかすごいよ。ハンドメーカーっていう商品なかったな、確か。なんか女の子の。そう昨日の動画びっくりしたもんだから。ハンドメーカーって間違ったのに、その後ハンドリストって何？なんか EST みたいなさ、 EST つけるとなんか最上級みたいな。いやだったらハンディストじゃん。だからそういうことをしたかった。そういうことを言いたかったんだけど。ハンドリストってどっからその R 出てきたんだよ。もうすいませんでした。R ないところにつけるの得意だよね。ドラゴンさんとかね。
R 好きだからライダーだからすいません。3つ目注文しましたってみなけんさんありがとうございます。ありがとうございます。3つでステッカーだね。3つでステッカーでございます。でもまだ誰も10個注文してくれる人はいないですね。でもさ10個レンズ持ってるってさ、レンズを持ってるだけでもすごくない？いやいや、別にレンズ持ってなくてもいいんですよ。レンズ1本だけでもいいんですよ。10個注文しても。1個はつける用、2個目はなくしちゃった時の予備用、保存予備用ね。そうそう。3つ目はそれもなくしちゃった時の予備後で変えようって話だよね。あと飾る用と見る用と、あとなんかムカついた時があった時にパンチする用とあとあれです。これ77の次って何でしたっけ？ゆきおさん注文しましたっていただきました。ありがとうございます。77の次って何でしたっけ？82？ 77の次は 82？ 82ですか？82高が、じゃがりこにぴったり合うんですよ。じゃがりこの蓋として使えますと。そうじゃがりこの蓋として使えます。よっぷさん注文完了っていただきましたよ。ありがとうございます。ありがとうございます。82だか88だかちょっと記憶が曖昧だけどじゃがりこにつきます。で58だかはプリングスですね。プリングスじゃないチップスターにつきますんで、ぜひねスナックマニアの方はそれを使っていただいてもいいかな。86とかはコースターの代わりに使ってもいいですね。いいんじゃない？でもなんか水に弱いみたいなこと言ったっけ？そうなんです。じゃあでもさ、そんなに水に弱くないでしょ？弱くないよ。大丈夫だけどさ、いざなんかさ、そういうことね。大丈夫ですって言っちゃったら言っちゃってっていうやつね。っていうのとさっていうことだよ。なんかメーカーさん的発音のやつね。ごめんね。やっぱ商売人なんで。商売人なんで。ジャックのニーニーさん。はい。3つ注文しましたよ。1個は自分用、1個は22用ってことですね。そうですね。1個は保存用ってことだ。なるほど。保存用。ありがとう。パリさん、はい。10個注文したらステッカーとカレンダー両方ですか？両方でございます。はい。両方でございます。何でしたっけ、そのステッカーが先着、何名だっけ、40名だっけあれ。に足してなかったら2つきます。はい。はい。はい、つけます。すごい喋りすぎちゃったのでちょっとお茶持ってきてもいいですか？パッサパサしてちょっとつないでもらっていいですか？そんなに喋りすぎたってほどもないしよ。けやきとすぎにさん、じゃがりこ開けたら全部食べちゃうぞ。ですよね、僕もそうです。開けたら必ず全部食べます。だから蓋とか必要ない。前にあれローソンかどっかでなんかキャンペーンやったんですよ。L サイズを2個買ったらじゃがりこの蓋がもらえるキャンペーンみたいなのがあって、その時にじゃがりこの蓋もらったんですけど、じゃがりこの空き箱と一緒にゴミ箱に行っちゃいましたね。ゴミ箱？私も持ってるけど一回も使ったことないよ。じゃがりこの純正のキャップみたいな。食べきっちゃうってことですよ。そういうことですよ。りょうすけいちさんはチップスターにはめたら抜けなさそう。確かに抜けなくなっちゃいますね。みなけんさん、37ミリを缶バッジに加工しようかな。ちょっと大きめな缶バッジって感じですね。白柳徹子さんがハーゲンダッツの蓋もなんかの光景と同じだって。そうなんかと一緒。52だかなんだか、なんかチップスターに続いてハーゲンダッツってそうハーゲンダッツはめてるお客さんいた。ハーゲンダッツの蓋取るよーっつってパッてやったらハーゲンダッツバニラみたいな。おーってなった。本当ですよね。なんかいろいろじゃあ使えるってことなんですね。秘密あんこさんがサイズ変更のメッセージ送りましたって。ありがとうございますって確認して直しておきます。直せるのかなこれ。まあいいや。はい。直せた。はい。カズヤさんも3つ頼んでくれました。ありがとうございます。ミルフィールさん。はい。がこんばんはっていらっしゃいました。こんばんはです。あと天秤 H さん。こんばんは。天秤 H さん。はい。あと篠田健人さんでいいかな。竹人さんかな。がこんばんはっていらっしゃいました。こんばんはです。はい。
松本和之さん、何枚買えば握手券ついてきますか？握手券じゃがりこを届けてくれれば微妙に小さい声で言わないでよっぴさん、お茶とサイン代ありがとうございます。ちょっと待ってみて、西名店長からですね、95ミリも作れますと連絡が来ました。お、マジか。ゆうじさんいる？ゆうじさん業務連絡2位ですね。ゆうじさん95ミリも可能なみたいですけど、ラビデビさんめっちゃ言ってくれてたもん、ツイッターでも配信始めるコメントでもラビデビさんすげえ反応してもらって、95ミリいけるんですか95ミリないのか作れないのかなって言ってた本当だ、すごい崩れてる。いけるんですか？いけるっていう言い方がね、作れるんですかじゃなくていけるんですか。はあ、ゆうじさんいるかな、もういないかな、さすがに。あ、いた。言いました。ゆうさん95ミリ選べるように追加お願いします。はい、お願いします。じゃあラビデビさんのために確認したようなものでもあるのでね、お待ちしてますからね、ラビデビさん。圧をかけてしまう。アクリルさんが、おはよう、今来たよっておはようですよ。ラビデビさんが67ミリを95ミリに変更したいなって言ってますよ。じゃあ覚えておいてください。変更じゃなくていいですよ、追加で。追加でいいよ。追加でいいですよ。だって67必要だから買おうとしたんでしょ。そう必要ってことですもんね。はい。この圧をね、生配信。ラビデビさん良かったですね。ラビデビさん注文しちゃったじゃん。では追加でお待ちしてます。もう島尾さんが105ミリって何に使うのよ、何のレンズだよ。キシュートさん14ミリかぶせキャップなのでつけられない。あれも専用キャップになっちゃうからもうどうにもなんないですね。どうにもなんない。ケンジセケさんがどれくらいの食いつきですかって。食いつき？うん。食いつき？食いつき。何この。そう。これぐらい。バイオネットぐらい具合。何ぐらいっていうの？白馬のレンズキャップよりちょっと硬いぐらい。伝わるかな。白馬のやつってここら辺にこうあるのよね。ここら辺にこうあるんだけど、それよりちょっと硬いぐらいかな。モナミンさんも来ました。こんばんはです。こんばんは。ラビデビさんが4つ目。島尾さんが105ミリ。105ミリはさすがに。もう頭入っちゃうもん、105ミリって。4ニッパーみたいな感じでしょ。月金さん2人とも鬼だ。鬼キャラ俺だけのはず。佐藤裕二さんが、95ミリ追加しました。ラビデビさん追加したよ。鬼キャラ俺だけのはずなのに最近友よがなんかあれなので調子乗ってるんですよ。いや調子乗ってるんじゃない。調子に乗ってるんじゃないの。違うの？かかってるから、今後の佐藤カメラだから。今後の佐藤カメラかかってるから。そんなにかかってんの？そんなにかかってるよ。佐藤カメラはかかってないけど、でも友よグッズがこれ以降発売されるかどうかはかかってる。いやもうそこイコールでしょうよ。あれですよ。それは私のあれですから。私のグッズですから、ね。だってさ、これがさ、他のアソシエイトがこれをさ、シャカリキに売るわけがないじゃない。私が案内しないと売れない商品だから、それそろそろだって自分のグッズなんだから。そう案内させてくださいよ、自分のグッズぐらいっていうかぐらいちょっといつもよりちょっとご利用しでもちょっと許してよ。私なんだもん。私なんだもんよ。UFO 君が、はい、実際のレンズにつけてみてほしいなって。77ミリある？少々お待ちください。はい。じゃあその間に、八の子さんがこんばんはっていらっしゃいました。どうもこんばんは。ちょっと今止めお席外してます。小沢京都の浩二さんこんばんは。キャップいいね。いいでしょう。ぜひぜひ。島尾さん105ミリ M ズ以降7から14ミリ用なのです。それはぜひつけてほしいですけど、105ミリは多分今まで売ったことないと思うんですよね。なんともちょっと販売できるようになったらちょっと確認はしてみます。月金さん、元のレンズキャップが、何か裏見れば分かりませんかって。何のことだろう。
多分その作る用のやつなんだよ。どこどこのっていうか、なんていうの、そのもうレジン用にここが深くなってる、そのハンドメイド用のレンズキャップっていうのがあるんですよね。はい、なのでってことです。ここには特に書いてはない。それ用のレンズキャップっていう。正面かこうなります。ベベン。なんかもうそのさ、下のさ黄色いラインが入ってることによってさ、なんかまっすぐつけたいね。わかる。すいませんね、つけてしまったらこうは嫌だってことでしょ。そう水平がね取れてないんですよって言われますよ。それ頑張りましょう。水平はね取んないとダメなんですよ、しっかりって言われちゃいますよ。それこういうことだね、まっすぐしたいよ、そこはね。まっすぐ。気になっちゃうでしょ。いや無言で見せんなって。はい。てっちん28号さん、キャノンタイプのキャップかなって言ってますよ。キャノンで今もそれなの？そういう外なの？内側入ってんじゃないの？キャノンこういうつまめるやつじゃないの？内側、外側だね、キャノンね。あ、そうなんだ。外側だね。でもちょっと違うかな。ちょっとつまみは大きくなってます。キャノンよりもちょっと大きくなってます。ラビデビさん 95mm 追加で4つ注文しましたってありがとうございます。ありがとうございます。もうラビデビさんそこまでいったんだったらなんか10個になるように注文した方がいいっすよね、せっかくだからね。ほらそういうことじゃないと。そういうことじゃないと。あ、すいません、友よさんに怒られちゃいました。フードをつけるとどうなの？ていうか 95mm のそれってどうなの？めっちゃでかいよね。超目立つよ。だって遠くから見ても友よだよ。こうなっててでも撮れるよ。まあでもこれはさ、レンズにもよるかもしれないよね。あとフードの形ね。そうこれは全然つまめるよ。ほら指動かす隙間もあるもん。だから全然大丈夫だけど。小座部京都の浩二さん、マウント側のキャップにも友よ欲しいなって言ってますね。リアキャップ。そう、リアキャップあんのかな。でもなんかそこになんかイラスト書いてあるキャップとか出てますよね。あ、本当？骸骨とか本当に骸骨今すっげえ想像しちゃったんだけどさ、リアキャップつけるじゃん、ガーンってやられるんでしょ。そうガーンってリアキャップガーン。違うってだってさ、で置けば置くと友の顔が横にこうやってビヨーンって広がっていくっていうスタイルでしょ。今イメージしたのは、そのリアキャップに友よがいっぱいいるとするでしょ。だからカメラバッグこうバッて開けたら友よってなってると思ったんだけど、そうなってるってことはレンズ側がこうレンズキャップをもつけてくれてたら、まあどっちかしら下にされてるってことですね。どっちかの友よが潰されてる。どっちかの友よ、どっちもあったらね。でもあれか、リアキャップだったらさ、メーカーマウントの形ごとっていうことか。なるほど。なるほど。カメラおじさんが、紛失防止に紐はつかないの？あれ横山さんのそのハンドメイドね、ハンドメイド作家の横山さんの、商品では紐がついてるバージョンもあるんですよ。あるんですけど、今回はつけないバージョンで。そうです。はい。理由は多分ある程度やっぱり注文が殺到することをある程度見越していたので、さすがにその紐をつけるとまた工程が増えちゃうので、お客さんにお渡しするのがちょっとあれかなと思いまして、時間かかっちゃうかなっていうのも含めまして、今回は、紐なしで、なしで作りました。っていうのと、それがまあ一番にあって、あと動画回してない時に話してたのは、多分その友よリスナーの方は、多分そう写真を撮りに行くぞってなったら、多分いっぱいレンズを持っていくと思うんですよね。だからこうレンズ交換するたびにここに
その紐って多分ここにつけるんですよね。ここあ、そうですね。だからその度にその紐も外してみたいな。ああ、そっか、どこに紐をつけるかっていう話ってそうことか。そうそう、ここにつけた先がうん多分ここだから、うんレンズ交換するたびにこうそれをなってる外さなくちゃいけないってこうことか。やってレンズ交換してまたそれをこうやってってなるほどなるほど。でそうそうそう逆に邪魔になっちゃそううと。邪魔じゃないっていうのもあって、じゃあ今回はじゃあとりあえずなしでっていうことでなりました、多分ね、そうつけたいっていう人も多分中にはいるとは思うんですけど、こうね、全体を見たときにつむさん、リアキャップの話が今盛り上がってますよ。なので、リアキャップを作るとしたら、うんそれの後ろ姿にしてほしい。ああただのジャージだよ私髪の毛うなじ友よのうなじが欲しいだ友よのうなじが欲しいだうなじっていうか、その髪型だと多分ただの本当に髪ただのうなじ見えないよね。私そういえばなんか月曜日の配信でさ、はい、大戸先生が友よはすごいうなじ自慢なんですよ。知ったことないけどあの人うなじに一番自信があるからすぐ見せつけてくるんですよって言ってたけど、そんなこと見せつけてんの？うなじそんなやり取りしたことないけど、そんなセクシーアピールしてんの？大戸先生に対して違う多分絶対違うけど、うん、なくてこの浴衣撮影会あったじゃないですか、うんうんうん、浴衣ってここをこう自分ではこう引っ張りすぎかなって思うぐらいにこうやった方がここの形が綺麗なんですよ、浴衣ってねっていう話をした時にモデルさんのちょっとここちょっと出しますよって言っていう話をした時に大戸先生がよくそんなこと知ってるねっていう風にちょっとちゃちゃ入れてきたんで、いや女の子は浴衣こうやって着るっていうの知ってて当たり前だみたいなことを言ったから多分それがだと思います今必死なフォローなんか大戸先生にうなじ出したところでじゃないそれなんかその発言さ、大戸先生に私いつもうなじ見してるんですみたいな言い方してるみたいになっちゃうじゃん。ちょっとフォローさせてよ三山さんが、はい、リアキャップはプリケツでお願いしますってプリケツかどうかってね。でもちょっと待って、この後ろ姿ちょっと面白いね。うん、黒髪だから何もあれなんだ。でも安弘池口さんもリアキャップ作るとしたら後ろ姿で後ろ姿ででもやっぱりそういう風にやっぱりやりたいってこと。なるほど、面白い、ね、逆にこういう発想をもらったよね。すごいわ、いいわ。角谷220さんはボディキャップがあったら欲しいって。ああ、ボディの、うんマウントキャップってことだ。そう。ああ、なるほどなるほど。すごいね、生まれるね。でも皆さんのこの発言が無駄になるかならないかはこれの売れ行きにかかってますからね佐藤優さんがちょっと車運転するので一旦作業系できなくなります。何かあったら中の人よろしくって言ってわかりました。はい、OK です。多分もう修正はないとは思うんで、はい、大丈夫だとは思うんですけど、あと三品君が105ミリも大丈夫だってよって言わなければ大丈夫だと思います。はいOK です。カメラウェイさんで紛失時は外組に届く仕組みになっているので友よって書いてあるから、ね、友よでねお忘れの名前と勘違いしてあ、ここに名前書いてあるじゃんみたいなだからこういう佐藤カメラって書いて友よって住所まで書いちゃうんでしょ用途3の27の15と書いて1年2組みたいな感じでやめなさいよジャージだしね、ジャージだし。池田小杉さん、リアキャップは大戸先生に。だからさっきの理論でいくとリアキャップは後ろ姿になるから大戸先生ですよってやってる後ろ姿ね、全自動って書いてあるだけっていう全半角スペース自動それも古いから。あ、今ジンベエの方か。そう、じゃあジンベエっていうかあれね、白衣2着あるんですよ。2パターンあるんですよ。ああ、そうだ、サイズがそうサイズはない。一番最初は全半角自動だったんだけど、今のはもう違うからデザイン変わってんですよ。ジンベエのやつはまた違う。ジンベエはまた違う。ジンベエのやつがいい。ジンベエは自動前でしょ自動前。待って、新しいやつの背中に書いてあった、書いてある？何？新しい白衣の方に全自動は書いてあるよ。持ってくる？
持ってこなくても別に持ってこなくてもいい。持ってこなくてもいいかな。そこまでどうでもいい。胸ポケットの全自動が印象的だし、なかなか大戸先生の背中を見ることがないからごめんなさい、見ておきます。作った人に怒られちゃうね。見ろよちゃんと。でもね、ジンベエの全自動がいいかな。はい。三角おにぎりさん間に合わなかった。間に合ってますよ。まだやってますよ。大丈夫ですよ。大丈夫ですよ。まだ全然売り切れないとは思うんで。売り切れない、受注販売なんでね。そうですね。もし売り切れが起きるとしたら、だから山崎さんじゃなくて誰だっけ？横山さん。誰だよ。横山さんが、もうごめんなさい勘弁してくださいってなったら売り切れになります。そうね、勘弁してくださいねってことが起きた瞬間に終了ですよ。はい。すごいね。ありがとうございます。でもそこまでなっちゃったら逆にもう本当に次のね友よキャラクターグッズをなんかちょっと考えないとダメですね。はい。そうなっちゃった場合はね。そうなっちゃった場合は。友よキャラクターグッズになるのか、オート先生グッズが作れなくなっちゃうか。もう勘弁してくださいって言われてるから。そう。勘弁してください。そうなんですよね。一人の人が作ってるんでね。はい。いろいろ勘弁してくださいね。そう。何か今までではないようなことが起きる可能性がありますからね。はい。あるんで。頑張って作っていただきましょう。頑張って作っていただきましょう。一言だよな。私発注書をね、横山さんに送る発注書を忘れないようにっていう、もう何曜日送る、発注書送るっていうもうパソコンのところに書いておきますんで。大丈夫でございます。M42 のリアキャップって存在してないんだ。ギキンさんが存在すら確認できない M42 のリアキャップって書いてあるから。マウントの形ですよ。ああ、そういうこと？マウントの形です。小座部京都の恋さん、レンズキャップ風コースター、コップの蓋、レンズの形をしたコップだかペン立てみたいなのタンブラーあるよね。タンブラー270のタンブラー。何回タンブラーっつうんだよ。いや、あれ可愛いなと思って。タンブラーって言い過ぎだよ。タンブラーあれ可愛いよね。持ってないけど。白柳徹子さんが、はい、私もレンズキャップサブ機に可愛いやつつけたんだけど、チェーンが邪魔で外しちゃいました。ともちゃんの言う通りレンズ取るときに邪魔でしたって。レンズ変えるときはやっぱ面倒。確かにそう言われるとね、レンズ1本だったらあそこくっついてていいけどね。そうなの。そうなの。それね、動画で回ってないときに話した。河野さん、はい、こんばんは、遅れました。河野さん久しぶりじゃないですか。こんばんは。今日は、今日発売されました友よ初のキャラクターグッズのレンズキャップの話を、しております。はい。ルカオポさん、エクステンダーのキャップは望遠覗いてる絵柄がいいな。ねエクステンダーのキャップを作ることがあったら、望遠を覗いてる絵柄がいいなって。望遠を覗いてる？望遠レンズですよ。だから昔あれで飛行機動画の時のサムネみたいなやつ。ああ、これでボーンってことね。そうズボーンってなってるやつね。あれは印象的ですよね。今見ても自分でもこいつよく持ってんなと思う。自分のことなんで。ケンティさん、年内に届くかな。多分届くとは思います。大丈夫です。はい。年内にはどうにかしてもらいましょう。横山さんが寝なきゃいい話なんだね。やめなさいよ。それはダメ。その発言はマジでダメ。子育てママにはね、マジでダメ。寝て。寝て。ちゃんと寝た上で。そうですね。僕直接お会いしたことないんで、今のが冗談っていうのも通じないかもしれないです。そうなのよ。だから多分ね、もしかしたら今見てくれてると思うんでね、多分。私寝ないで作らないといけないで、もうやめて、そんな。それ言うの私だけにして。いいんだよ、友が寝ないで動画撮ってくればいいんだよって言うのだけで十分だから、もう横山さんには言わないってそんな。誰にでも言っちゃいますから、ね。寝なきゃいいんだよ、友よが。はい。はい。ラビデビさん、10個は無理だ。大丈夫ですよ。大丈夫だって。それも冗談で言ってますから。
だってもう無理して買わなくてもね。無理してうん買わなくていいのよ。はい、大丈夫ですよ。いっちゃんさん、はい52ミリ注文しましたよ。あ、いっちゃんさんありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。このよがこれがさ、日本全国でこれがつけられるわけでしょ。ね、ぜひツイッターとかに上げてもらいたい。なんかご当地のなんか何鳥居の前とかさ、なんかやだね、なんかご当地友よみたいのが徐々にできてきたとか、ご当地キティちゃんみたいな感じで。ご当地の友よにはならない。なんないの？友よがご当地で、うん、活動してる写真が見たいってことなんか私がなんかさ、なんかご当地のなんか鹿とかになったりとかさ別になんなくていいんだけどでなんかあるじゃない、シンデレラ城の前でこうやって撮ってもらいたいとか、そういうことラッシュラモンだっけ2000円札のとことかさ、なんだってなんだっけなんだってラッシュラモンラショーモンなんかあるじゃん。陽介岡田さんがこんばんはって。こんばんはですよ。東海から帰ってきましたよって、間に合ったかなって言ってますよ。お帰りなさい。東海って読むみたい。東海、うん、東海一期一会だもんね、その絵はな。はい、うん、お帰りなさいです。お帰りなさいです。っていう感じでね、こうだし、こうジャックと友よとかね、ぜひしていただきたいです。ジャック22さんお願いします。ジャックと友よみたいな。何それ、ツイッターの写真をこういうのあげろっていう指示なの？そう武蔵と友よとかね、そういうのでちょっとぜひちょっとこうやってもらえたらなって。あけるりさん、ようなママが作成してるとは思いませんでした。ね、まあね、でも結構最近多いんですよね。本当にママでハンドメーカーの方結構多いんですよ。ハンドメイド作家さんね。そうハンドメイド作家。そう、レンズキャップを作ってる方はそんな多くないかもしれないですけど、本当にアクセサリー関係とか、そうハンドメイドで作ってて、なんかそういうのをね、なんだっけ、マルシェみたいな感じで、まあそうね、売り合ったり買い合ったりしてるような言い方、売り合ったり売り合ったり買い合ったりしてるような、そういうイベントがね。そういうイベント好きなんだ。すごい多いよね最近ね。なんとか1位とかね。そういうのね。そういう時代でもあるのかなっていうね。だから逆にそういうの面白いよね。そういうのメルカリとかが流行る時代だからさ。そういうのにね、なんか自分たちの作ったものが、売りやすい、買いやすいっていうのもね、そういう手助けができるっていうのもなんか嬉しいことですよね。ぜひ。青森さんが、シュレーモンですって。そうよく通じたね。よく通じたよ、そういうことです。そういうことです。羅生門は芥川龍之介って賢治関谷さんが。羅生門あれだ、雲の糸。秘密のアッコさん、横山さん辛くなったら教えてくださいね、お手伝いさせていただきますって。でも待って、誰がいたの？秘密のアッコさん。本当すごい大変だよね。助け合いの。でもさ、横山さんはさ、どれぐらいをイメージして友さんレッツキャップ作りますよっていう風な話になったんだろうね。どうなんだろうね。あんまり考えてないかもしれないですけど。分かんないけどね、その友よさんをね、どれぐらいなんか知ってくれてるのかなと。そうどれくらいのレベルに見てくれてるのかなと。そうなんかレベルって自分で言うのもさ私をどんな人だと思ってるのみたいな今感じ、今の言い方もしかすると。違うそういう意味じゃないよ。私を誰だと思ってるの、友よみたいなことを言いたいわけ今のは。違くてなんかそこと現実の差がさ、どっちなんかでも知ってくれてるっていうだけ、知ってくれてはいるみたいなので、ありが
あれですよね、なんかもうよくもうなんか今なんか中の人が言ったことによってなんか全部発言がしづらくなってしまう。おしゅうさんがこんばんみーっていらっしゃいました。こんばんはですよ。はい、こんばんは。待って、ジャックノビリティさんはジャックニーニーさんとはまたちょっと違う人なのかな。え、何？ジャックノビニティ。あ、違う人ですよ、ジャックノビニティさん。おはい、こんばんは。大戸先生にはお世話になってますが、仕事で来れなかったですが、やっと生に来れました。あ、そうなんだ。友の方は初？うん、初めてです。あ、そうなんだ。ジャックノビニティさん。どうもどうも。ジャックノビリティさんってさ、うんってさって言っちゃったけどレディオベリーの番組とかによくお便り出してる人かな。なんかジャックノビリティさんってなんかその私が今スムーズに言えたってことはどっかで名前を聞いている。あ、先生オートさんが来ましたよ。なんか先生オートさん？うん。あ、先生オートさん。先生オートさんが皆さんこんばんは、オート先生ですーって言ってるよ。オート先生ですーって。一個聞いてもらっていいですか？はいはいはい、先生オートさんの話。なんですか？もちろん。はいはいはい。でもちょっとこれでも動画回ってなかったからいいですか？動画撮ってなかった。この前大津先生と動画を撮りに行ったんですよ。うん、でその時に本店の岡田くんも一緒にいたんですよ。うん、でその女子高生が声かけてくれて、うん、なんか私をなんかどっかで見た時あるっていうような言い方をねしてたんですよね。女子高生が、女子高生が、女子高生の何人か組、5、6人組がどっかで見た時あるみたいな、で私もなんか見た時あるなっていう顔だったから、お互いなんかあーみたいな顔しちゃって、でどうもどうもみたいな、そうどうもどうもみたいになって、でまあ岡ちゃんかっこいいじゃない、だから女子高生はもうみんなこう岡ちゃんにしか見てないのよ。あ、いたから。そういたから、で3人でいたんだよね。3人でいました。岡ちゃんと友よと先生オートがいて、で最初は私がみたいな感じで会話が始まって、でそこに岡ちゃんが、僕本店にいるんですよって言って、名刺こう1枚出したらその1枚に向かって6人がわーってなっちゃってあるみたいな、みんなの分あるよみたいなそんな焦んなくてもみたいな、あるからみたいな感じでやってて、で喋ってて、オート先生もなんかゴソゴソし始めて、先生オートがね、先生オートがなんかゴソゴソしてて、出してるのに全然女子高生は岡ちゃんの方からしかもうなんかもう全然なんか出してるけどみたいな、出してるけど先生オート出してるね、なんで出してんだろうと思いながら誰も手伸ばしてくんないっていう状況そうってことですね。そうなの。まあ女子高生じゃさすがにね。それでさ、じゃあちょっとこの感じをちょっと写真撮ってってなって、先生オートが、カメラこう出してくれたんだけど、全然もう女子高生先生オートこっちにいるの全然みんなこっちの岡ちゃんの方を見てピースしちゃってさなんかもうでそういう写真にしよっかみたいな、そういう写真に行こっかみたいなねなのにさ、なんかオートでねを、なんか覚えさせたかったんだろうね、でチャンネル登録はオートでねって言わしたかったんだろうけどさ、チャンネル登録はなんか何回も言ってさもう女子高生はしないみたいなしないって言いながら、お母ちゃんがチャンネル登録してね、ほらスマホ出してって言ったらみんなグサッグサッ何で検索すれば出てくるんですかみたいななんかまあイケメンが強いね。すごいなんか後ろ姿もじゃもじゃで、なんかセイントお兄さんのもじゃもじゃにしかさ後ろ姿見えない。いや前から見てもセイントお兄さんにしか見えないけどねなのにやっぱなんかやっぱすごいなと思ってって思ったり、ごめんね、オチも何にもないんだけどさその場にいた私だけ面白かったの。私だけが面白かったんだけどカメラ回してなかったから、もうなんかごめんね、カメラ回してればさそれも笑いに変えられたんだけどさ、先生オートのことを、ただのその寂しい人になっちゃった。寂しい人になった。ごめんね。先生オートが最後滑りまくったって言ってるけど、最後どころじゃないですよ。
常になんか滑り滑っまくっててもなかった滑らないの土俵にも立ってなかった。聞かれてないいっていうそうそうそう視界に入ってないってやつね。そういやモデレーターマークがついてる。はい今つけました。先生オートに先生オートにね。先生オートに。先生オートって誰かまあさ、だから一応みんな先わかんないと思うけど。生オートとあと友よにもちゃんとモデレーターつけてるんですよ。モデルなるほど、あうんりがとうございます。だから友よがコメントすると友よってこの色で出てくるんですよ。おおなるほど。ちゃんと。ありがとう。じゃあ今度入れます。はい。オート先生そうです。オート先生じゃない先生オートだ。先生オートだね。先生オートですよ。先生オートじゃん。本当びっくりだよね。全然知らない女子高生にオート先生ですよってやって受けるわけがないのにさ全力でやってるから先生オートどうした？てかそうこう話してる間でもすごい注文が入るんですよ。すごいありがたいことに。ありがとうございます。本当にどうもありがとうございます。先生オートのおかげですね。先生オートの。これ大丈夫かな？ちゃんと3個以上の件数ちゃんとカウントしてくれてるかな？ああなるほど。あれ別注文になってるとってことだよね。もう含めて多分明日集計しよう。集計しよう。明日こう。カウントしておかないと足り終わっちゃうよねません的な感じになっちゃうかも。すいませんごめんなさいだけど明日ちゃんとやろう。明日11時ぐらいには作業できると思うんで、それまでに迷ってる人はちょっと注文してもらえると私の作業が明日の午後1時とかに入るとちょっと追加だみたいなのからできたら11時ぐらいまでに迷ってる人はもう注文してもらえちゃうとちょっと私のあれがちょっと落ち着くかな。全部私仕様でねちょっと動かしていますね。キミさんアウトオブ眼中映ってますね。懐かしいねアウトオブ眼中。なんだっけそれなんかすごいなんか懐かしいよね。アウトオブ眼中懐かしいよ。もう死後だよね。あ一時すげえ流行ったけどね。でも今の子知らないかもしれないよね。今の子なんて言うんだろ激おこぷんぷん丸じゃない。う。それも多分私が20歳ぐらいの時だからさ。20歳ぐらいですよね。激おこぷんぷん丸も多分今言わないよね。言わないね。言わないね。ムカチャッカファイヤーとか言わないよね。何それ？何？ムカチャッカファイヤヤー。ムカチャッカファイヤーで。めっちゃムカつくってこと？そうそうメガチャッカメガチャッカじゃないわ。チャッカマン。三角おにぎりさんレンズキャップ注文しましたよー。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。アウトオブ感じ。あずささん女子高生にとっては変なおじさん的な。まあ変なおじさんですよね多分ね。美咲さんちょびリグ。懐かしいね。そう最後さ女子高生がさ写真撮ってる時さどっち見ればいいの？岡ちゃん見ればいいの？あっちの人見ればいいの？名前すら呼ばれないっていう。もうその時点で岡ちゃんって言ってもらってない。あっちの人だったからごめんね先生オートごめんね。でも全部私が笑いに変えてあげるからちょっとその思い出は笑いに変えてあげるから使わせて。マジマンジーってまだ使うんじゃないの？マジマンジーはまだ使えますよね。使ってる女子高生使ってますよね。うん、つよぽさんのナウイは相当古いですけどね。私ナウイは言わないナウは使うんじゃない？なんか女子高生使ってるね。つよぽんさんのナウイはもうあれでしょ銀ブラしようぜ的な。何銀ブラしようぜ。銀ブラしようぜ的な古さでしょこれ。銀ブラ銀ブラ銀ブラを知ってる人いないですかね。銀ブラって何46612SAG さんが冗談はよしこさん。全然わかんない冗談はよしこさんもだいぶ古いですね。冗談はよしとけみたいなこと？あ、そうそうそう。冗談はよしこさんね。あずあずさん、岡ちゃん見てみたい。じゃあぜひお盆とかに遊びに来ていただければ、岡ちゃんいると思いますので。はい。それから動画で見たい場合は何の動画できたっけ？850ですね。D850 でバイク乗ってる。バイク乗ってたっけ？うん。バイク乗ってる。シャッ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 。が岡ちゃん。岡ちゃん。もしくはG9 の動画ですね。
G9 は走ってるよね、はい、でもあれおでこ見えちゃってるからさ、超バットがいっぱいついてる超バットがいっぱいついてる G9 の動画。でもまあ850の方が見つけやすいかな。あ、何銀座でブラジルコーヒーってブラジルコーヒーかどうかって分かんなくないブラックコーヒーじゃなくて、ブラックコーヒーじゃない、ブラジルコーヒーなんだ。ブラジルコーヒー自体だってブラジルコーヒー飲もうって言うのすごいわ。ザギンでシースーって言ってるよ、河野さんが。それはなんかさ、その単語で聞くよねあ、何ブラブラ説とブラジルコーヒー説がどっち豊和さんはナウなヤングがディスコでフィーバーディスコもねえからね、ディスコとクラブはどう違うの？マジマンジはもう古いってテレビでゆきぽよが言ってましたよって。じゃあ古いんだわ。 NNNSSP さんがマジか、マジマンジって言わないんだ。でもさ、今年の球技大会でマンジポーズ取ってる子はクラスいなかったかもしれないよねいなかったんですね。いなかったかもしれないみんなこうやってる、ハートマークね。そう、ハート校長先生が気まずそうにこうちっちゃく校長先生もやんのあれこれできないよこれ。みんなでやろうってなるから、うん、で大体担任の先生はノリノリでやってくれるんだけど、真ん中に座らせられた校長先生はみんながやるんじゃやっとこうみたいな。ちっちゃい俺できないんだよそれ。でもさ、できるのどう？俺親指短いからそれできないんだよ親指短い。グッドボタンできないの。グッドボタンできないんですよあ見てこの短さ。短もう絶対あれ負けんじゃん。一人でできないわ。親指ほら親指超短いんですよ俺手のサイズの割に親指が短いんですよ。クマさんみたいな手クマさんみたいな手っていうなあれだ、クリームパンみたいなねブラブラ説の方が多いんかな。おっと、なんか大丈夫ですか。浅間山が噴火したそうですよ。本当に今緊急速報、浅間山噴火ですよ。浅間山荘事件じゃなくて？浅間山荘事件ではない待って、どれくらい噴火してんの浅間山。浅山じゃない浅山さん山。ちょっと待って、ヤフーニュース見よう。栃木の人大丈夫？お母さん。栃木じゃねえや、群馬だ群馬の人大丈夫？めっちゃ近いじゃん。浅間山は群馬と長野にまたがってるはずだから。じゃああっち側だ。あっち側だから半径どんぐらいやばいんかな。いや、どれくらいの噴火なのかもちょっと調べらんない。ちょっと慎一郎さん結婚じゃなくてそっちじゃない。今はそれじゃない。今はそれじゃないんだ。ごめんな。出来婚見てる場合じゃないの。今はそれじゃない。ちょっと大丈夫？本当にちょっと情報。山本さんが今来た。山本さん、浅間山が今心配してます浅間山を浅間山って三山さんが呼んだって言ってますどれくらいの噴火なんですか？みんながマジでって言ってるから。地震で噴火しちゃった？地震で噴火したって、噴火で地震したとかじゃなくて、噴火で地震した？噴火で地震した？地震で噴火した？マジで大丈夫？ケイキと杉さんは自分は栃木寄りだからなーって。じゃあギリギリ大丈夫ですかね。なんかさ、その噴火ってさ、なんとかが降ってきたりするんじゃないっけ？黒い。いや、だからどれくらいの噴火なのかにもよるじゃん。
だから噴火が結構でかいとねそう、待って私はモッシーさんと一緒で浅間山噴火っていう死語があるのかと思ってた。私もそう思ってたの。ごめんね、笑っちゃいけないんだと思うんだけど、すごいさ、噴火っていう文字だけなんとなくこう見えてたの、喋りながらね。でもなんかなんとか噴火っていうなんかあるかと思って、そのマジな後はその噴火はなんだいって聞こうとしたんだけどさ、聞こうとしたんだけど、そんなことじゃなくてもう時事ニュースなんだね。そうヤフーには載ってないって強くの言って、多分まだニュースには載らないんじゃないですかね。本当にぐらいな多分でもツイッターでみんな言ってるよ、噴火って。みんな噴火って言ってる噴火みんな噴火って言ってる。浅間山どこってみんな言ってる群馬と長野の間ぐらいですね。あれ浅間山って浅間山ね、全部 A だ。どうぞ。新潟ぐらいまでまたぐるんでしたっけ。そうやるとしたらニュースですよね。ニュース速報とかですよね。これ何あれフェイクニュースで今踊らされてる。どっち10時8分に噴火発生らしい。さっきやん。パリさんそういう流れの話だったからね。そうですね。そうなんだよ。じゃああんまりにみんなが浅間山噴火って言うからね。首相官邸のツイッターで流れてますよって。首相安倍さんってこと？安倍浩二さんが出てきちゃう。浅間山が活火山なのか休火山なのかっていう話題に今なってますね、コメント欄は。ヤフー天気の火山情報に出てますって。友よがそれ調べたらダメでしょ。そうだよね調べたところでだよね、みんなちょっとお願い情報。カメラ上でした。漢字が多すぎて私は読めない火山名、浅間山噴火速報、令和元年8月7日22時10分、気象庁地震火山部発表、見出し、浅間山で噴火が発生。本文、浅間山で、令和元年8月7日22時、8分頃噴火が発生いたしました。以上噴火したっていうことしかわかんない。でもさ、そうですね、噴火したらさ、外出ちゃ危ないよね。逆にね、降ってくるよね。そうですね。だからどれくらいの噴火か分かんないんで、栃木じゃねえや、群馬とか長野とか新潟とかお近くにお住みの方はどうするのが一番なのかな、そういう時ってね。大体そういうのなんか来るんじゃないですか。緊急なんとかみたいな感じで、携帯がピロピロってなるんじゃないですか。動かない方がいいの、田中英二さん、レンズキャップ67ミリ注文したよって。ありがとうございます。ありがとうございます。なんかもうありがとうなんだけど噴火がいや、その中で鶴丸さんが、西武池袋線止まりませんよねっていう誰か情報っていう心配を誰か西武池袋線に詳しい人ね、どれくらいの大きさなんだろう。つってもこの時間じゃね、写真も撮れないし動画も撮れないしね。通知来たって欅さんが言ってるよ。もう溶岩が流れ出すレベルなのか、火山灰がどれくらいまで、火山灰って言いたかったな私。火山灰って飛散するのかっていう情報もちょっと欲しいところですけどね。心配なんでね。どうしたのってミルフィールさんがさほど大きくなさそうですよ。そうですか。じゃあちょっと安心っちゃ安心ですね。でもやっぱりお近くの方はお気をつけください。気象庁のライブカメラで見れますよって。でも真っ黒で何も見えないそうだよね、夜だもんよ。そうですね。溶岩が流れ出てれば多分ちょっと赤くはなるかもしれないですけどね。でも多分そういうレベルじゃないのかもしれないですね。ちょっと噴煙が上がってるような感じになるかもしれないですね。欅と杉さん、浅間からの火山灰取れたの2回ぐらいよって46年中なんかそこのさ、欅さんのコメントの下にさ、桜島ドカーンって書いてあるからさ、
名前でねなんかもうなんかドカーンはちょっとみたいななんかもうごめんなんか面白くなっちゃってごめんなんかタイミングがそうタイミングが坂島ドカーンさんドカが以前の鹿児島の場合は家の電気をつけないとならないくらい、噴煙で真っ暗になることがありました。昼間でも真っ暗になっちゃうのね。ああなるほど噴煙がすごい上がると、うんね、桜島の時は結構大変でしたもんね。ドカーンさんだ。ドッカーンですよ。まさにドッカーンさんです。ドカーンさん。その時のことをちゃんと忘れないようにハンドルネームにしてるってことですよ。あの日のことを忘れないってことですよ。忘れちゃいけない日ってたくさんありますよね。ありますよ。昨日もそんな日のうちのね、一つでしたけどね。あ、私がドッカーンしてました神妙な話しようとしてるのに桜島ドッカーンさんが今ドッカーンさんがもう何回も持ち直してるよしょっちゅうドッカーンさんでつよぽんさん、はい、流しカワウソのニュース読んじゃったあれ可愛いよね。見ました。可愛いんですよ。シャーンって出てくるんですよ。可愛いんですよ。もう噴火がそんなに大きなものじゃないって分かった瞬間にもうみんなそうなのよ。可愛いのよ。カワウソさん。シャーンってね。ありがとうございます。でもあのカワウソはどこのカワウソさんなんだろうと思う。後で調べます。あ、桜島今でも噴煙上げてるんだ。あ、何ちょっと。あ、そうなんだ。本当だ。本当だよね。噴火した時とかさ、地震があった時とかはさ、テレビもさ、ニュースもさ、こぞって報道してくれるけどさ、なんだっけ、東日本大震災の時もそうだしさ、今まさにこの教えられたこの桜島の話もそうだしさ、ね、ちょっと場所が離れてるとさ、もうちょっと時が経つともう忘れちゃうんだよね。で今はもう大丈夫、普通なんだろうなって思ってると、今でもやっぱり大変なんだよってこういうのあげられるとね。そうなのよ、なんかね、今でもね大変な思いをしてる人はいるんだよ、全国で。逆にこうやって全国のいろんな人がねこうやって知り合えたことによって、このチャンネルでいろんな人とねいろんな情報を得ることによって、あ、そうなんだっていうのを感じられて、まあいいことってはいいことですよね。なんか情報がね、こうなるっていうのはいいことですよね。だってそうじゃなかったら僕はもう桜島は落ち着いてると思ってますからね。はい思ってましたから。思ってました。はいはい。まあ良かったですよね。KKE さん、まあでも今日はバナナの日だからなどういうことどういうこと KKE さんが落としてくれたところで出席を取りますか市川動物園なんだ、カワウソは。千葉だ。なるほど、はい、じゃあ出席を取りますか。出席に行きますか。はい、はい、ということで今日は、まあ、後半はちょっといろんな話に飛び火しましたけども、前半は、はい、あなたが喋るんですよ何出すだけ出してるじゃあいつこういう前半は今日から発売のトモヨオリジナルレンズキャップの販売スタートしましたのお知らせです。概要欄に佐藤カメラのネットショップサイトのリンクがあるので、そこからご注文ください。3つ以上買うとステッカー、10個以上か、何かレンズと一緒にレンズキャップを買ってもらうとトモヨが作った来年のカレンダーがついてきますっていうお知らせをしました。はい、はい、ぜひご注文ください。トモヨ初のキャラクターグッズになりますので、はい、はい、お待ちしております。何が起きてるのそれ止まってたのコメント止まってたのそれ。コメントが UFO 君からですね。はい、 UFO 君、涼介一さん、畑さん、うささん、ゆきさん、ケントさん、コーナさん、野村陽さん、小暮さん、ピリカさん、桜島ドカーンさん、ミナケンさん、ジャックニーニーさん、松本さん、ひろふみさん、漢字の大和さん、猫カメラさん、みさきさん、カメラおやじさん、よっぴさん、キッチーさん、
のりのりさん、のらくろさん、ともすさん、きなこさん、すんぷさん、ねむりねこさん、おぎぞうさん、きしりとおるさん、松原さん、メリディアンさん、しのぶさん、とうごページさん、つよぽんさん、松本さん、白柳徹子さん、ラナチュードさん、ミンコロさん、ピリカさん、秘密のアッコさん、けやきさん、カズ61さん、佐々木由美さん、小葉弘さん、江村さん、あきるりさん、いっちゃんさん、池さん、桜島ドカーンさん、ねこカメラさん、パリーさん、セイジ、山口さん、秘密のアッコさん、山口から来た佐藤ですさん、KKEE さん、観光茶さん、コーガチャンネルさん、ソニーボーイさん、月金さん、シノテトラさん、アキルリさん、ミルフィーユさん、なりなりさん、山本さん、KKE さん、達也さん、三山さん、ともすさん、田村さん、角谷さん、ブッチャーさん、ワンウェイサーフ、達さん、お、77ミリ3つ買いました。トモヤスリング売り切れなんですね。一緒に買えたのに残念です。ありがとうございます。トモヤスリングごめんなさい。しげさん、けんじさん、くまパンさん、ルカさん、青丸さん、三角おにぎりさん、はちのこさん、角谷さん、モッシーさん、コペイさん、小葉ひろさん、池田さん、達也さん、アイシャンさん、マッチボーさん、ジャックノビリティさん、松じゃない、石原さんと、高丹さん、角谷さん、紫辻さん、明太子さん、ひらがなやまとさん、のりのりさん、かつみさん、島尾さん、あっこさん、三山さん、おーっとどこだ、三山さん、松本さん、ラビデビさん、東郷さん、陽介、岡田さん、北斗さん、佐藤優さん、欅さん、大和さん、良太圭さんで、待って、ここは言ったね、ラビデビさん、よっぴさん、キムさん、欅さん、はい、今見てくれている皆さん、そしてご注文していただいた皆さん、ありがとうございます。中の人にものしていただいた皆さん、ありがとうございます。ありがとうございます。今週末は、10日に宇都宮花火大会のイベントに行ってきます。まだお申し込み空いてるみたいなので、8月10日の花火大会の日空いてる方はぜひ概要欄のイベントページからお申し込みお待ちしてます。以上、友野でした。バイバイ。今日も見てくれてあと今日気づいた方もいるかもしれないんですけど、友よを照らすライトが変わったんですよ。もうちょい寄れる？頑張って、もうちょい寄れる？うん、ほら、わかります？この瞳の中に映るこのキャッチが丸いの。キラキラ。今日からライト変わりましたよ。変わりました。こんぐらいの大きさです。ライトがこんぐらいの。これから多分、はい、だから髪の毛が綺麗に見えるのもそれのせいかもしれないですね。キラキラキラっていう感じでございます。はい、以上っていうことです。はい。あと画面には出せないんですけど、はい、米を送ってくれた方ありがとうございます。重くて運べなかった。そう、重くて運べなかった。米を送ってくれた方がいらっしゃったんですが、ありがとうございます。運べませんでした。運べませんでした。腰を痛めてる2人なのですいませんがありがとうございます。大丈夫ですかね。はい。大丈夫ですね。だからこれで360度全方向からライトが当たるんで、はい、友よの凹凸も少なく見えるということでしょう。はい。はい、みんなリングって言ってるからよく見えたかもしれないですね。よかった、ありがとうございました。おーって言ってますよ。はい、はい、ということで、じゃあ今週末花火大会に来る方は、はい、ぜひ花火大会に遊びに来てください。はい、それ以外の方は来週どうすんの？そういえばお盆だね。やるの？休み？お盆だね。休み？いや、出てる日もありますよ。じゃあ来週14日でだから。14日休みでしょ、お盆中。いや、14日水曜日だからね、出てくるよ。出てくんの？何？出なくていい感じ？なにみんなお呼びじゃない？みんな見れるよね。水曜日だから見に来てくれるよね。じゃあ早めにやる？いや、早めにはできない。はい、じゃあ大戸先生のツアーに参加してるんで。
そういう感じ？はい、早めには無理だよ。待って中の人いるんですか？来週14日いやは。多分普通の配信時間には終わってるはずだったと思う。ああ、そうか、13、14だもんね。そう、だから14日に帰ってはくる。あ、なるほど。あ、いや別に一人でやってくれても、このリングライトのところにさ携帯くっつけてスマホくっつけてやってくれてもいいけど。今14、15と勘違いしちゃったの、大戸先生のツアーが。だから大戸先生のとこまで行かないと私生配信できないかなと思っちゃって今さ。いやだからスマホからやればいいじゃん。この間やってたじゃん、表彰式で。やんないよやんないよ。どうもともよです、どうもともよですってやつやんないよ。じゃあ来週も普通に9時からやりますからはあ宮原くまパンさんが見ますよーって。キッチーさん自宅から一人配信。やだよ、家は本当に障子しかない家だからもうだだ聞こえなんだ。はあ、じゃあ通常通りでやりましょうかねはい、14だよね。 OK です12の大戸先生は夜生配信は通常通りですか？夜何も聞いてない。12日は大戸先生はもう昼間からやるっつってよ。何昼間からって？生配信しながら生配信。じゃあお店に立たないってこと？いやお店でやる。お店でやるの？ゴールデンウィークの時お店からやったじゃん。だってゴールデンウィークの時はさ、なんか今このレンジ AC ですよっていうのがよくわかんない自撮りの。違くてか、あれだ、リアル配信やったじゃん。やってたわ、こっちの。それはそれでやってたのか。そうああ、なるほど。あんな感じで今回も昼間からやる。そう昼間にお店に来てくれた方のやつをやりながら、合間にあれやっていく。いつものそう体験の。ああ、なるほど。同時進行のやつですね。12日ね。はい。OK。1時間ごとにやるんです。何1時間やって30分休憩、1時間やって30分休憩をっていうのを5ラウンドやるみたい。彼は何なの？わかんない、勝手に決めてんだよ前回は1時間半やって30分休憩、1時間半やって30分休憩を3ラウンドやったんだけど、今回は1時間やって30分休憩、1時間やって30分休憩やるみたいを 5回やるって。それをさ、ちゃんとさ、みんなと話し合って決めてんの？彼は。いや、勝手に決められてる。本当にさ、勝手に決めて勝手にツイートされてた。それさ、ちゃんとさ、ちゃんと話し合って決めよう。なんかやっぱさねえ、勝手にやったねえ、本当だよ。俺は勝手に友よのね、ツアー決めちゃうのはいいとしてもねびっくりだよね、本当にいつもびっくりするんだから本当にびっくりするんだからそれはいいとしてもね、その部屋空いてるって豊島さん言ってたからツアー組んどいたからって言われるまあ八幡山一回みたいなまあそれはプロデューサーですから委ねますけどさそういう感じなのね、12日は。じゃあ昼間から、そのさ、5ラウンドとかお昼過ぎからやる感じ？ごめんね、大戸先生のこと私何も知らないんだ。大戸先生のツイッターに上がったよ。本当？今日かな、今日上がってた。でもなんか上がってたわ。なんか上がってたわ。それってちょっと私理解してなかったわ。じゃあそういう感じね。じゃあちょっとお邪魔させてもらうかもしれないけど、たまに。それに？その日は一応出勤してる。本当。いや、それよりも友よが14日どうするかって。やる。じゃあ普通の時間にやるってこと？普通のいつも通りで。そう。はい。俺早く帰りたいな。じゃ何時がいいんですか？何時だったら来れるんですか？何時に終わるか分かんないんだもんだって。友よの配信はじゃなくて、大戸先生のツアーが何時に終わるか分かんない。帰ってきてからなんかそこから大戸先生が、その日と前の日取ってきたやつでなんか大戸先生の総会心をやるみたいなんで、その日のうちに参加者さん向けに。それがいつまでかかるのかっていう。なるほど。その星空の写真を配信するわけね。そう。それは中の人いないとまずいもんね。いや、それは別に関係ないですね。俺は関係ない。いなくても。はい。待って、その配信は本店でやるの？また違うんだ。本店でやるか上のホールでやるかどっちかじゃない。じゃあ中の人はここには帰ってこれるのね。今帰ってきてるだろう。なるほど。何時に帰ってくるかは覚えてない。ツアーの工程覚えてないから。嘘でしょ。じゃあ一応9時ってことでいいかな。
じゃあ早く始められるときはツイートすればいいや私はちょっと早くスタートしますよ中の人早く帰りたいらしいから、まあお盆ですからねお盆ですからね。いや多分疲れ切ってると思うんで、そう、こんな喋んないですよじゃあ一応皆さん私のツイッターをフォローしてくださいね概要欄からフォローできると思うので、はい、フォローしてもらって、もし早まるときはちょっと早めに配信しますっていう感じでいきます。これ本当に私今初めて聞いたからね、それをあ、神谷さんも行くんだ、中の人もツアー行くんだってそこで初めて言いましたしさ、いろいろね。じゃあそういう普通感じでに参加者として行きますから。あ、なるほど、はい、星をね見に星を見にわかりました。じゃあ一応私の生配信は9時スタートの予定です、はい、ですね。今のところね。今のところね。で早まるかもしれないので皆さんツイッターの方フォローお願いします。じゃあ友よのツイッターでじゃあ、はい、はい、来週の14日は何時から始まりますっていうのは、はい、友よのツイッターで報告しますので、はい、で始まった時間から、まあ、1時間程度っていう感じでね、いつも通り1時間程度ね、1時間配信ですからね。はい、まあどっちにしても僕は疲れてきてると思いますはい、はい、っていう感じで、出席はもう取りません。取りましたね終わる間際に今だいぶぶり返しちゃったぶり返しちゃったということで皆さんレンズキャップよろしくお願いしますね。よろしくお願いします。ベリーセンキュー、バイバーイ。すげえ注文入った、本当にありがたい。終了。みんないい人だな本当。